皆さんこんばんは。今日はどうでしょうか。この人のアルフレッド・クラウスの最初の歌をどうですかね。注意深く顔を見ていってください。ポーベル・エルネストです。皆さん、なんかここで感じた人は素晴らしいですよ。なんか感じました？彼の歌い方、あるいは顔に。もう一回やってみましょう。ポーベル・エルネスト、ポーベル・エルネストと言ってますね。分かった人はかなり発音の上級者だと思います。もう一回だけやってみようか。はい、最初の P をポー、かなり唇を巻き込んで P の音をちゃんと発音しますよね。唇を巻き込むときに顎がちょっと開くのが分かります。これ大事なところです。ここまで1分以上トランペット の、 あの第一奏者のソロ、そしてトッティジャジャーンジャジャーン2回あって、ポーベル・エルネスト、フォルテで歌うとこじゃない。ポーベルはかわいそうな、エルネストは君、この人かわいそうな自分ね。僕が太郎だとしたらポーベル・ターローって自分のことをあんまり日本語では言わないかな。哀れな自分のこと。女の子はかわいそうなマヤとかかわいそうな春子とか言ったりしますけど、男はあんまり言わないかな。ポーベル・エルネスト、もう今度 P を巻き込んでポンって発音するのをご覧くださいね。ポーベル・エルネスト、ね、ちゃんと用意して、音はポーって強くないけど、P の音は大事にして、ポー、ポーベル・エルネスト、言ってますよね、P。このように P は唇の破裂音だから大事なんです。あんまり大事じゃない外国人の例を次に聞いてみましょう。うん、これと、おーエルネスト、おーいエルネストに聞こえますよね。いくらピアノで始まっても最初のプ、ピーが立たないと、まあ録音にもよるんですけど、ポーベ、最初にポーベルエルネスト、ピーの締めが弱いと、おーベルエルネスト、日本人の場合はほとんどピーが立たないから、おーエルエルネストに聞こえます。ここで P の発音の問題です。これとても大事なのでお聞きください。P、B、パ、バ、マは唇が破裂する音なんです。ね、歯はちょっとだけ開いてて、舌は真っ平らです。舌は関与しないで、唇がポ、ポ、息で、破裂っていうか、一回だけ閉じてた唇がポ、息によって上下に離れる音がポ、ボ、モなんです。M の時は口を閉じる。で、この、田中さん、誰だなんだっていう、た、だ、なは、この、舌を上の歯の裏側につけて、た、だ、な。この歯と舌が外れる音なんです。息でね。こっちは唇が、外の唇がポッ、は、振動する、まあ、離れる、破裂する。こっちは口の中で、た、ん、だ、な、なんです。逆に言えば、M の時は必ずハミングでも唇を閉じますが、N の時には口を閉じたら N の音になりません。日本人は全部、微母音を M の口を閉じた音でやってしまいます。例えば、何しろ、何しろ。
工場の月の天井影は変わらねど。天井影ですね。天井、この天井 N ですよね、どう見ても天無上じゃなくて天上だから天上。でも歌うときほとんど全ての人が天上って M の音を出してるんです。これフォネティックでは間違いです。天上じゃなくて天上。天の時は口が開いてなければいけません。ここが舌が離れるだけだから天上じゃなくて天。僕こっちへ回れないけど口開いてるんです。天上、ね、これをみんな M あの美母音のハミングみたいのは天上ってテレビ見てるみんなわかります。唇を閉じてるから。唇を閉じたら天上、天上。まあ日本語はそんなに発音厳しくないから声楽家ゆっくり天上っていい声出すわ。ほーって誰も気がつかない。それは聞いてる方も発音に甘いから。天上じゃなくて天上。聞いても N と M は分かりますよ。天と天。逆に例えば天ぷらっていう時、多分こういうふうに書きたがると思います。なぜなら天井の天とプラだから天ぷら。でも P が唇を閉じることを要求するわけですからね。この前で N は唇が開いてるんですから天ぷら。とても言いにくいです。天ぷら言えないことはないけど訓練しないと天ぷら。ここにちょっと時間がかかっちゃうんですよ。だってここで唇閉じるから。もし M なら閉じたまんま天ぷらいけるから。日本人はこっちを発音してるんですよ。あの天ぷらと書いてますがこの通り発音してないんです。そんなことは外国でもよくあるんですけど、天、これは天だったら N ですよね。天、口開いてます。でも天ぷら P に引かれてこの音は M になっちゃう。これは日本語でもあるんです。でもさっきの天井影はいけません。天井が別に唇を閉じる音を要求してないから、この天天井は天井ではいけません。唇を閉じた音にすると、まあ音わかんないかもしれないけど、唇閉じてるは M を、M の音を言ってるってことになっちゃいますね。東京には外苑前というところがあります。神宮外苑ですから、外苑、外の庭ですか？外苑です。外苑だけ言うんだったら外苑、N で終わるんです。口を開けて外苑。でも、前がつくと、この、後の M が唇の破裂を要求するんで、その前に唇閉じなきゃいけない。だから日本語で外苑前と書いてあっても日本人はこっちの発音を必ずしてます。外苑前ね、外苑前。唇をここで開けてるのは日本語としてはとても不自然。外苑前、円で開いてここで閉じる。外苑前、この微母音2つは違う音になっちゃうから複雑だと思わないでください。天井影、微母音はすべて口を閉じて、まあ、ハミングの時はいいですけど、あのね、天井、天井と発音して、M は口を閉じる、N は口を開けるということが分かってないということなんです。くどいようですが、破裂音のパッバッマ。破裂音じゃない。ここで、口の中で、歯と舌がちょっとさよならする。た、だ、な。これは、唇が開いてるんです。こっちは閉じてる。天井影ではなくて、天井影でした。P についてね、ポーベルエルネスト。もうちょっと、
レコンディタルモニアを歌いたい人がここにいます。ヒゲのおじさんです。レコンディタルモニア、トスカですね。トスカの後半に行くところで、M が出てきます。次です。はい、ここで日本人が大きくどうでもいいことをやるんですけど、インシエンム、ここで唇を閉じる、コンフォンデ、ここは NN だから唇開いてるんです。これを歌いになる方、これを注意されたことありますか？レディベルセベレッツェインシエンムコンフォンデ、この N は口開いてます。インシエム、これはインシエメっていう言葉の絵を取ったもの。インシエメコンフォンデ、まあ、N は楽です。でもこの M を N で代用しちゃって、口を閉じてないテノールが日本人で多々いる。インシエンコンフォンデ、全部N で発音して、これも M じゃなくなっちゃう。パパロッティはちゃんとインシエムコンフォンデ、これ唇を閉じてます。そこをお聞きください。ね、シエムってヒゲ、ほら閉じたでしょ。まあ大事じゃないだろうっていうところだけど、こういうところにもフォネティカ、まあ、フォネティック、どういうふうに発音するかっていうことを、どういうアプローチで、まあイタリア人にはこれ当たり前なんです。イタリア人、スペイン人は。だけど外国語である僕たちには、例えば意味はそんな分かんなくても、発音や発声はもう何百回も、多分一千回ぐらいやらないと人前でこれ歌えないから、部分練習やってるでしょ。インシエンコンフォンデってやっちゃダメ。インシエンメコンフォンデ、もう一回このインシエムコンムってこう閉じるの見てください。ほらね、シエム、シエムコンフォンデってやるじゃないですかね。だから天井影の時は、天井影はの天井は口を閉じて間違っておいて、こういうちゃんとしたところではインシエンコンフォンデって、これが N になってしまう。まあ大した減点じゃありません、こんなのね。ビボインはそんなにホールで飛ばないから、でもそれでいいのかなっていうことなんですよ。よければ結構です。あとなんかな、こういう母音は注意されるけど、子音はあんまり先生も知らないから注意しません。アーエーレの巻き舌、巻き舌不得意な人がいたら練習してください、ね。よくあるのは、巻き舌できるからっつって、アモール、愛だっつってここ巻いちゃう人がいる。アモール。これね、R は巻くんだけど、舌がこうペロペロペロってなんですよ。1回か多くても2回いいんですよ。特に語尾は前に出て、例えばこれはレコンディタルモニア、これは2回か3回レコンディ、今3回ですかね、レコン3回やってますね。レコンディタルモニア、初めはやっぱり語頭は強いんで、レコ、あ、出なくなっちゃった。レコンディタルモニア、でも最後になった時には、特に愛なんて終わるときは、アモール優しい言葉なのに、アモールって終わる人は頭悪い。アモール、まあ、バリトンかなんかのアリアで祖国に愛をって言って、なんか相手を非難してるんなら、それもしょうがないだろう。ちょっと下品だけど、テノールは特にこういう甘い愛の歌だとしたら、アモールるって舌がなくても、アーモーで、イタリア人はアモールだってわかります。汚いのは最後に、アーモール。これやっちゃダメ。アリーベデルチっていうのが、さよならっていうのがありますよね。あれは、
R が、R が2つあるわけです。ね。2つあるから、アリベデルチじゃなくて、アリーベデルチと強くやるんだっていう先生いるけど、そんな強くやらないの。ここでも、アリーベデ、2回、多くても3回、アリーベデルチって言ったらおかしい。それ、アホだ。アリーベデルチ、ローマ。すっごくおかしい。アリーベデルチ。R はあんまりやっちゃいけません。巻き舌だけど、特に語の最後や歌の最後の、アーモール、おかしいです。だからたまにその、この R は声帯の、この、ルーって言ったやつは声帯が鳴ってる有声の子音なんです。息が流れる。ところがですね、この、ルーを汚いから、無声にして、アーモール、ルーを言った時に声帯をこの発声させないで、はあ、息だけを送ろうっていう人がいるんですよ、日本人に。あーもうこれ来た、これたんなんかってたなんか喉の音になっちゃって、これは絶対いけません。まだあーもうってやった方がいいかな。あーもう誰が言ったんでしょうね。たまにありますけど、いける。要するに R の音は聞こえないでいいんだっていうことです。だからはっきりしなきゃいけない M とかね、N とかはやりましょう。でもよくある巻き舌できるよって言って、あーもーれーって汚くなっちゃうよっていうことなんですね。やっぱりしっかり発音する音は出にくい音。プとかムとかね。インシエムコンソンで。例えば、カーロノーメケルミオコール。カーロノーメケルミオコールって、カーロって、まあ、なんていうんですかね、愛らしい、親しい、カーロノーメ。なんと親しい名前なんでしょうって出てくるんですけど、ドイツリートも日本ではやる人が多いので、ソプラノはカーロノーメ歌うときに何回も聞くのは、カーロノーメ。カーロ、やめろ、その単の音っていう。もうね、カーロノーメはね、K、C の音がなくても、カーロ、カーロミオベンのカーロですね。カーロノーメ、名前。なんか日本語に似てますからね。ノーメ、名前です。カーロ、ディア、親しいとか、親愛になるとか、なんてね、っていう感じなんですよ。カロノメケルミオコールって感動してるのに、ここでこれをはっきり発音しなきゃいけないと思って、カロノメ、それやめてください。もうね、最初のケジェリダマニナとか知ってんの、イタリア人は。何だからそんなに汚くやらなくていい。カロノメ、綺麗な女の人が、あるいはすごく太ったソプラノでも何でもいいけど、カーロの、そんなことしなくてもカは走る、きれいにね。もっとスとかプとかんーでやってください。最初にカーロ汚いですね。そういうふうにここは目立たなくてみんな知ってるんだよ。その発音はよく聞こえるけど聞こえすぎ。なぜかって伴奏も静かだし、どういう声なんだって歌い出しをみんな待ってる。そこで、カーロの声、ダメダメダメ。ね。そんなことなんです。子音のさばき方についてちょっとヒントになれば、この子音はこうこうって言わないけど、今日はね、破裂音の P の仲間、PBM。どうしてから、下と上の歯がちょっとさよならする、た、だ、な、などについて、述べました。どうでしょうか？分かっていただけましたでしょうか？何かの手助けになれば。